はい、皆さんこんにちは。今日はですね、TRC、香港の、コースのレース、オルカカップですね、に、来て、今は雨が降って、もうレースがキャンセルになってしまったんですけど、はい、まあ、今回、この IF14-2T ミッドコンバージョンですね、めちゃくちゃよく走りました。普段のセッティングから、まあ、変えた点が何個かあって、まあ、コースの状況、がすごい、その雨降ったり、止んだりで、コンディションがね、あまり良くなくて、結構ね、こう、リアが抜ける、グリップしない感じでした。なので、まあ、今回ね、まあ、リア周りを中心的に、変えたんですけど、まず、このタサームですね。タサームを、普段、グラファイトを使ってるんですけど、リアだけソフトにしました。ソフトというかノーマルですね。はい。まあ、これをやることで、もう、圧倒的に、リアのグリップを確保できる。はい。のが、そうですね。今回初めて、初めてというか、まあ、TITC で使ってたんですけど、今回ね、グラファイトから、ノーマルに変えたら、すごい、グリップしたんで、よかったです。それプラス、あとデフですね。デフは基本的に6000番でやってたんですけど、5000番。に変更してもっとリアのトラクションを稼ぐ、やり方をしました。まああとはそんなぐらいですかね。あとはまあリアの車幅をちょっと狭くして、全体的な車幅も狭くして、はい、もっとねこうリアを食わせて動くように、はい、変更しましたね今回ね。はい。まあフロント周りはほとんど変えてないんで、はい、もう本当リアだけ、変えたんですけど。今回の、その、まあ、参加者のベストラップよりも、ちょっとアベレージがね、結構早かったんで、まあ、本当ね、レースは、ま、基本的に、まあ、2位だったんですけど、まあ、いろんなレーシングアクシデントがあり、ボディが巻き込み、はい。ま、結構ロスをしてしまい、まあ、コンマはね、4秒差で2位だったんで、まあ、ちょっとね、もったいないレースではあったんですけど、基本的にこのミッドコンバージョン、はい、すごくよく走るので、まあ、セッティングシート、載せておくんで、ぜひ、皆さんトライしてみてください。はい、そんな感じで、今回の、香港旅終わりにしたいと思います。それでは、また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。